今回私の島を公開しちゃおうかなと。ほんまに俺のプライベートを見せてる感じがする。怖っ。あ、いた。すいません、ちょっと興奮してしまいました。皆さんに紹介したい僕の大好きな住民、今から紹介します。かわいい、かわいい、この後ろ姿、尻尾。本当に夢なんですよ、僕。自分の家を持ったら地下にこういう部屋を作る。これは本当に憧れです。地下にこの部屋を作るっていう。始まりました、ジャニーズゲーミングルームなんですけれども、今回私神山智弘一人でお送りしていくこととなりました。本当に一人です、誰もいません。今回、やっていくゲームはですね、集まれ動物の森です。はい、まあ、集まれ動物の森、皆さん遊んだことある方いらっしゃるとは思うんですけれども、無人島で村の動物たちと交流をしながら物を作ったりだとか、イベントに参加したりだとか、そしてそんなスローライフを楽しむゲームになっております。まあでもね、そんなあつ森も僕もずっとやってまして、今回私の島を公開しちゃおうかなということでございます。はい、まあね、まだ全然、100% 島を作れてるわけではないので、まあ、途中にはなるんですけれども、あつ森ってゲーム機1個につきデータが1個なんですね。 DS の時って4人までいけたんですね。で、妹がやってて俺も一緒にやらせてもらってたんですよ。だから結構ゲームの取り合いとかなってたんですけれども、今はもう私1人集中しながらやってます。じゃあね、ちょっと早速始めていこうかなと思いますが、わ、なんか緊張すんな、自分の島見せるって。今までなかったからめっちゃ緊張するわ。ほんまに俺のプライベートを見せてる感じがする。怖っ。あ、雨降ってる、雨降ってる。ジャック、じゃあね、ちょっと僕の家を早速紹介していこうと思うんですけれども、僕の家の周りには滝がずらーっと、これはちょっと頑張って作りました。実際の世界とこれうるさくてしゃあないけどね。でもなんかちょっとやっぱ家もちょっといい感じにしたかったので、周りをこう滝に囲まれた感じにして、こうライトをつけて、ここは崖を削ることができないので、ここには足元のライトを入れて、夜になったらこれ結構光りますんで、でこういう風にちょっとワンちゃんのぬいぐるみとか犬小屋とか犬の餌、そして傘をとか、あと観葉植物とか置いて塀で囲って、じゃあ行ってみますかね、僕の家の中。 Let's go! リビングっていうのかな、これは一番大きい部屋です。ね、ぐちゃぐちゃです、本当に。もうストリートな感じですね。壁紙もストリートにして、床もちょっとペンキが飛び散った感じで、この骸骨のこれがね、ミュージックプレイヤーなんですね。で、これで BGM を選んだりできるんですけど、今はちょっとロックなケケメタルっていうのにしてますね。これにしとこうかな、とりあえず今は。まあ、こういうちょっとグローブの椅子であったりとか、ジュークボックスとか、あと謎に、壁を見せたいな。どうやって見せんやったっけな。違う、終わりにしない、終わらないよ、終わらないよ。この上にちらっと3つ見える時計を3つ並べて色違いでとか、いろいろやってますね。で、このロケットのやつが見えるかな、このロケットの形したやつが、これクローゼットなんですね。で、ここでこういう風に持ってる服に着替えたりもできますね。一回ちょっと試しになんか着替えてみますか。何に着替えよっか。なんかこんな風に。その時の気分でコーディネートを変えることもできます。ちょっと僕の私服っぽい感じですね、これは。
まあ、リビングはとりあえずこんな感じかな。おいだら、キッチン行ってみますか。この奥が僕の家のキッチンです。まあ、こんな感じで、まあ、こういうコーヒーマシン。これ多分、冷凍庫やったかな。ちなみにこれがね、謎なんですけど、冷凍庫で着替えることもできます。冷凍庫からなぜか知らないけど、服を着替えることができると。ウォーターサーバーもあったり、そして、フレンチドア冷蔵庫で着替えることもできます。壁紙はとりあえずあるやつで、つけてるって感じっすね。次はお風呂場、行ってみようかな。はい。リッチでしょう。ジャグジーあります、私んち。なんと私のお家のお風呂、テレビ見ながらお風呂入れます。憧れなんですよね。風呂場にテレビあるって。こういうね、なんか自分の憧れであったりとか、そういうもの実現できるんですよね。だからね、楽しいんですよ。ドラム式洗濯機とか、洗面台もあります。水も出ます。で、あとトイレもあります。おいで、左はなんか結構物置っぽい感じになってるんですけど、まあなんか書斎っぽい感じのイメージにはなるのかな、こっちの部屋は。ちょっとハムスターが走ってますけど。あとはキャットタワーで、ベッドで、猫砂。実は僕も猫ちゃん飼ってるので、こういう風に僕のあつ森の家でも猫のアイテムは置いてたりとかしてって、いやでもな、もうほんまもうちょっとちゃんと作り込みたいんですよ、本当は。じゃあちょっと2階行きますか。もうお家はマックスまで開放してるので、ちょっと上はトレーニングルームっぽい感じの作りにしてます。ダンベルであったりとか、ベンチプレスか、ベンチプレスとか、サンドバッグもあります。ちゃんと動きます、これも。で、体重計、身長測定もできて、ランニングマシーン、バイク、懸垂器、そしてちゃんとスイッチも置いてあります。そして、ちょっとね、僕がね、ぜひとも見せたいのはね、地下なんですよ。地下は本当に僕の好きなものが、ずらーっとあります。いきます。これは本当に憧れです。地下にこの部屋を作るっていう。そう、楽器部屋ですね。本当に夢なんですよ、僕。自分の家を持ったら、地下にこういう楽器部屋を作る。スタジオを作るっていうのが本当に夢で。これも一生懸命集めました。ギター。ベース。ちゃんとアンプもあるんですね。その奥にはシンセサイザーで、なんとグランドピアノもあります。このドラムのこの足のバスドラのとこのこのマークは、あの僕が自分でデザイン作って、これにこのドラムに貼っ付けてます。はい。で、あと照明も切り替えれますね。上ボタンで。本当に自分の思い通りにお家が作れるんですね。動物の森は。それが本当に面白いとこで。僕の島の住民を紹介しようかな。でもせっかくなんでちょっと雨降ってるんで、傘さしていきましょうか。傘さしていきましょう。はい。じゃあ、早速。行きたいなと思います。この家の前の川を渡ったところにもなんと演奏スペースがあると。はい。ここにも持ってる楽器は全部並べてます。シンセ、ベース、ギター、ドラムで、このピアノ、その横にはサックス、バイオリンで、ハープ、木琴で、奥には DJ ブースと。野外ライブ的なイメージです、これは。
ゴリゴリに雨降ってるんで、もう全部機材死んでますけど、これ多分ほんまはこういう風にちょっと住民の島の住民の家をこう配置を変えれたりするんですね。でそういうので僕はこういう風にそれぞれ全員ちゃんと塀で囲って並べるようにしてます。これも結構頑張りました。でここジュン君、ちょっとジュン君はぜひとも皆さんに見せたい俺の一押しの、もう最も推してる住民の子です。でここがミスズ、ミスズ家いますね。じゃあちょっと入ってみましょうか。あとノックして、これドアプレートとかもプレゼントできたりするんでね。はい、みすずちゃんでございます。ちょっとファンシーな夢かわいい色をしたクマの女の子ですね。遊びに来てくれてありがとう。あらら、このあららっていうのがみすずちゃんの口癖なんですね。踏み切ベンチって私にぴったりフィットする座り心地なのよ。あなたにもフィットするかもしれないわね。よかったら後で試してみてもいいわよ。っていう風にちょっと住民とお話をすることもできたりとか、この子です、ミッチェル。この子はちょっとおっとりとした性格のウサギの男の子です。すいません、ちょっと久しぶりに昨日入ったんで、8ヶ月も僕のこと知らんぷりするなんてひどいや。ごめんなさいね、僕はいつだって君のこと見てるんだからね。恥ずかしがり屋の僕を困らせるのはやめてほしいな。クリリン、クリリンっていうのがミッチェルの口癖ですね。チャチャマル、じゃあちょっと会いに行きましょうか。あ、チャチャマル、なんと体調悪いです。この汗マーク出てるじゃないですか。汗マークが出てるとき、ほらしんどそうな顔してる、震えてる、頭痛いし寒気がする、おいらどうしちゃったんだろう。おぎに、お薬あげよう。このね、ピエン顔なのがね、人気高いんですよ、この子は。はい、これでお薬を飲んで、よし、これで完全復活まであと少しだぞ。血圧のないことかと思ったけど、おかげでいつも調子が出てきたよ。お礼と言っちゃなんですけど、何ですか？天使の輪っかくれた。俺、天使の輪っか持ってなかった気がすんで。あ、ちなみに僕、チャチャマルからちゃんと持って呼ばれてます。天使の輪っかくれた。こうやって、アイテムをもらえることもできます。あ、ロボいた！この子ロボです。狼の、ちょっと怖い男の子ですね。てんてんてん。悪いんだけどよ、おめえの名前って、なんて言ったっけ？ああ、そうだった。友って名前だったな。おいおい、なんだよ、その目は。こんだけ話してなかったら名前の一つや二つぐらい忘れちまうっつーの。俺に名前を覚えてもらいたかったらインパクトある名前にするか、もっと話しかけてこいよな、のな。ここが BA って誰やったかな、モニカか。あ、パッチ遊びに来てる。とりあえずじゃあ、この家の住民のモニカを紹介します。モニカは確かこのあつ森から登場した新しい狼の女の子ですね。で、この子が、パッチっていう熊の男の子なんですけど。やっほー、君もモニカ君に会いに来たんだね。ナノレス。かわいいっすよね、パッチ。ちょっと子供っぽい感じが、すごい、色合いもかわいい。きっと僕たちが遊びに来る、来てるからだよ、ナノレス。はい、シベリアはですね、ちょっとこわもての、さっきのロボと同じ感じの狼なんですけど。男前です。あ、なんか作ってる。何作ったやの。ちょっとこだわり始めると凝りたくなる勝負だな、大きに。傘帽子をちょっと工作しようと思ってな。難しそうに見えるかもしれないが、こういうのはな、気合と根性で意外となんとかなるもんだぜ。今じゃこういうこと DIY って言うけど、日曜大工の方がしっくりくると。傘帽子の作り方知ってますね、私は。あれ知らんのかな、これもしかして。このレシピなんだが、他のやつらにも教えてやってくれねえか。レシピのメモを渡しておくからさ、せっかくならいろんなやつに作ってほしいからな。っていう風にこう住民とかからも新しいこのレシピを集めることもできます。あっ、
いた、すいません、ちょっと興奮してしまいました。皆さんに紹介したい僕の大好きな住民、今から紹介します。この子です。じゅんくんです。リスの男の子です。いや、ともちゃん、僕たち会うの久しぶりだよね。6ヶ月ぶりぐらいじゃないか。実は他のみんなとはお忍びで会ってたりしたら嫉妬しちゃうけどね。まあこうして時々僕にも会いに来てくれると嬉しいな、ほんまに。このね、可愛らしい見た目してね、キザなんですよ、この子。はい、僕はちょっとあの島のあらゆるところに恐竜の化石を並べてます。スペースの有効活用しようと思ったんですけど、ちょっと何を置いたらいいのか分からなかったので、とりあえず落とし物がある。これはね、誰かの落とし物なんで、この住民の誰か探して届けてあげるということをします。これはモニカのですか？アタイのじゃないよ。ビアンカちゃんが持ってそうなデザインだよね。ビアンカまだ出てきてない、まだ紹介してないキャラですね。じゃあその子探しますか。あ、いた、話してる。今ジュン君と喋ってましたね。この子がビアンカです。あら、ちゃんとも会いに来てくれてありがとう。おおきに。大人な狼のお姉さんです。で、こういう風に渡すと、嘘、この前なくしちゃった私のポーチじゃない、本当にありがとう、ぜひお礼受け取ってね。何をくれたんでしょうか。アットゥーシーって何すか。アットゥーシーって何ですか。じゃあモロタアットゥーシー一回着てみましょうか。なんかちょっと着物っぽい感じの服くれました、ありがとうございます。そしてちょうど来ました、この子ジャックくんです。この子も人気高いです。ともくん待ってたよ、ずっと。他のみんなとは仲良く話していたみたいだね。僕のところには来てくれないから、気づけばじらされる時間を楽しんでる僕がいたよ。かっこええな。さて、これからは仲を深める時間だ、キリッと。この子ね、オッドアイなんですね。右目と左目で目の色が違うんですよ。で、これでキザな男の子で、この子も集まれ動物の森から登場した新キャラですね。君が着ている MA はそれすごくいいじゃないか。そうだ、よかったらチェーン付きパンツを君にプレゼントするよ。今のともくんコーデにぴったりだと思うんだよね。ありがとう、遠慮はノーサンキューだよ。僕はただ君の笑顔を見たいだけだからさ。キリッと、かっこええな。こんなんさらっとできる男になりたいっすね。じゃあ住民紹介も終わったので、じゃあ次お店行こうかな。それと同時にちょっと島の紹介もちょっとしていこうかなと思うんですけれども、もうお店をこの空港の入り口の目の前にもう設置してます。っていうのも、僕は全く知らない人とかを呼んだりしたこともあったので、こういう風にお店とかを前に置いておいてすぐに行けるようにしてます。そしてお気づきの方もいらっしゃるかもしれないですが、この島は感染対策は万全でございます。はい、白衣と、あとこのカメラとパソコン、そしてマスクで、まあちょっとなんかディフューザー、そして手を洗う場所っていうものも並べてまして、必ずここを通らないと入れないようになってます、この島には。じゃあ気を取り直してお店行きましょうか。じゃあまずエイブルシスターズ、これはね、洋服売ってるお店ですね。はい、キネヨさん、久しぶり。手作りファッションの店エイブルシスターズへようこそ。で、こういう風に並んでるものが毎日変わるんですけれども、今日売ってるのをここの試着室で一括で見ることができます。試着室に入って、まあ、こういうものが売ってるよって。アロハなシャツ、アロハシャツとか、まあ雨やからかな、レインコートも売ってますね。で、ここでこうやって試着して買うこともできます。あ、ちょっと可愛いかも。ちょっとこれ可愛いかも。
わ、白い紋付き袴。お、持ってたかな？白ムック。派手なアニマルの着ぐるみ。え、なんかいろいろ増えてる？これ。こんなんあったっけ？工房。え？角隠し。え？ってことは？あれ？結婚式や！すごっ！え、なんかちょっと面白そうやからこれ買ってこう。レインコート。もうね、これね、ちょっともう、どんどんこうメンバーカラーが侵食してきてんなって思うんですよね。なんか分からへんけど、緑を選んでしまうんですよ。じゃあ次は狸商店行きますか。いらっしゃいませ。ませ。狸商店ようこそ。ようこそ。接客してくれるんですね。照明。あ、そのホールランプはお部屋の天井にぶら下げるタイプの家具となっておりまして、正しく取り扱っていただくために、購入前に模様替えプロライセンスの取得をお願いしています。これは？塩ラーメン！塩ラーメン売ってんの？塩ラーメン売ってんの今。え、買う。塩ラーメン買いました。ちょっとなんかどっか置きますかね。じゃあそのままちょっとしましょうか、行きましょうかね。あ、これ俺めっちゃこだわった、これ。これ皆さん7色に並んでるじゃないですか。赤、オレンジ、黄色、緑、青、紫、ピンクって。このね、フットライトをなんとか頑張って集めまして、ジャニーズ WEST のメンバーカラーを置いてます。これを両サイドに並べてますね。これは結構頑張りました。あと、たまにこの島に誰か別の住民、動物の子が遊びに来ることがあるんですね。それをキャンプサイトを、ほんまにキャンプみたいにいろんな道具を置いたりしてますね。で、その横に、なんと私の島には海の家がございます。海の家がございます。あ、ちょっと待って、じゃあここに塩ラーメン置きますか。見せびらかす、ババーン盛大に塩ラーメンを見せびらかしております。じゃあちょっと塩ラーメンここに置いとこうかな、この海の家に。はい。そしてなんと泊まることもできると。ベッドも置いてあります。本当に海の家をイメージして作ってあります。シャワーもありますしね、奥に。僕個人的に結構こだわったのが、博物館があるんですが、その博物館の前にはこうやって、これもね、確か宇宙系の家具なんですね。これも結構作るの大変ですね。ソーラーパネルとか置いたり、と風力発電もこの僕の家の上ですね、これ今で。灯台、そして謎に3つの望遠鏡、みんなで星を見れる。この島の右側はね、それなりに進めてるんですけれども、左側に行くとまたちょっと様子が変わりまして、あのサッカーのコートがあったりだとか、この上には、ここにね、遊園地作りたいんですよ。まだ途中なんですけど、こういう風にロボットだったり怪獣だったりダーツ、ゲーム機とかも並べて、でね、こういうカップとかみたいな感じで遊具もいっぱいあったりするんですね。それでこういう風に遊園地を今作ろうかなっていうのを計画してる途中で今終わってます。ほいで、ロマンチックですよ。崖の上にはなんと崖の上の結婚式場がございます。ここで結婚式が挙げられます。そしてこっちはちょっとお食事ができるテーブルがあって、その左にはハート型の池と。はい。と、まあこんな感じですかね、僕の島は。はい。まだまだやりたいことはあるので、もしアップデートしてかなりいい感じになったよってなる日が来れば、また皆さんにちょっとお見せしたいなと思いますので、皆さんもね、一緒にこのあつ森で、一緒にスローライフを楽しんでもらえたらなと思います。さあ、この動画が面白かったと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録のほどよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。